ペヤング超大盛りシーフード唐辛子マヨ、はい、シーフードと唐辛子とマヨネーズが入っているというものだそうでございます。美味しいかな、シーフード唐辛子マヨ。まあ、別にうまいでしょ。キャロリーの方はですね、1137キロキャロリー、ヒントが合ってないと思いますけどもだそうです。はい、おバカさん、これをね、今日は食べていこうかなと思います。朝ごはん食べたんでそんな腹減ってないのと、まだ12時になったとこなんで、はい、まあもうこれだけいったろうかなと思ってます。朝ごはん食ったの10時前なんで、9時半過ぎなんで、はい、まあここから開けますね。ソースはこちらの方、そしてああ、いいじゃない、なんかエビ入ってる、シーフードやし、こんな感じです。エビ、カニカマっぽいやつ、タコっぽいやつ、タコかイカっぽいやつと、キャベチが入っております。まずとりあえずこれをぶっ込んで、まあ2玉分ですよね、いつも通りね、焼きそば2玉分だそうですよね。これをかけて、ちゃんと入ってる、ちょっと期待できるな。カップヌードル、シーフードにマヨはかけんけど、まあ、唐辛子とか多分うまいですからね。というわけでこれを何分、3分後で湯切りだそうなので、3分後にグリリンパッ、はい、3分後でございます。きっちり3分しました。今回は正確で、ちゃんとしたね、食レポができるようにぴったり30分にしました、はい、というわけでシーフードのいい香りがしております。その上にこちらのソースをかけると、まあ9割方完成と、9割じゃないかな、8割ぐらい完成なんじゃないかなと思います。よし、混ぜましょう。あー、なんか何やろこれ、ん、ちょっとニンニクっぽい香りもしてますね。うまそうな香りでございます。うん、ちょっと醤油ベース感あるね。醤油なベースな感があります。いいね。なんか3分やっぱりぴったりすると、俺からするとちょっと柔らかい感じがするんだけど、気のせいかな。だいたい私2分ぐらいなんですよ。2分から2分半まで、なんかやっぱりその30秒の差で結構柔らかく感じますね。持った感じはカニカマの赤がいい差し色となっております。エビも入ってます、はい、でこちらで完成となります。からしマヨネーズ、マヨビームな感じにちょっとなってますけどね。マヨビーム感は出るんでしょうか。出ませんね。平べったい、平べったいマヨが出ます。唐辛子とマヨネーズ別個なんかな思ったけど違うんやな。辛子マヨネーズをかけんやな。唐辛子マヨネーズをかけるわけですね。これでこんな感じで仕上がりました。どうでしょうか、食べたいと思います。パッ、はい、どうもパテパス教会でございます。ピントの方は大丈夫ですかね。というわけで完成いたしました。唐辛子影すごいな、こんなに影るか、俺の顔が。唐辛子バイジャイ、こうしようか、こっちの方がいいな、サムネっぽいな。落ちたわ、なんかもうマヨカニカマ落ちたわ。ちょっと顔映ってるわ、なんかサムネっぽいな。これ食べよう。というわけで早速いただきたいと思います。というわけでいただきます。
ペヤング久々な気がするな。結構辛いぞこの明太マヨ、明太マヨで唐辛子マヨで、うまい、結構あっさり、味からするとね、俺の塩にこの太麺、ちょっと太麺ね、俺の塩より太いやんこれに、マヨ唐辛子をかけただけ、マヨ、うん、感じ、あ、これうまいな、これ買ってもいいと思いますよ。うん、俺これもう一個買おう、スーパーで見かけて買います、これ美味しいわ。なんで普通サイズ出さへんの、普通サイズ出たんかな、普通サイズ出したら女子も楽しめるのにな。まあでも、あの大事な人とね、わけっこして食べるっていうのもいいかもしれませんよ、東京リベンジャーズのように、うん、もう言ったら2玉やからな半分ずつ言っても1個ずつ食うてるの変わらんけど、3分ぴったり置いたんで体感的には俺としてはいつもよりだいぶ柔らかいんですよ。その分ではね、その分ちょっともさってるから、めっちゃね、詰まる感がありますね。ただやっぱりこの詰まる感もちろんね好きですけど、もうちょっと麺が硬いのんで詰まる感が好きかな。もうこのね、よくわからないこだわり、やっぱり2分半の方がいいかな。1分ってこの3分ぴったりの焼きそばはやっぱりあの一般向けというか汎用性のある麺の硬さですね。うん、でもこれうまいわ。なんでもうスタートの時点からもペヤングがこういうことやるとどうせまたってなるやん。ちょっと大丈夫、ここに来てる、どうせまたってなりません、もうどうせまたペヤングやしっていうところあると思うんですよ。失敗したってまあいいわみたいな、あの1000円の散髪屋に行って失敗された時みたいな、うまくいけばラッキーみたいな、うん、そういう感覚で見てっから、うまちょっとうまかっただけでもしかしたらめちゃくちゃうまく感じてるのかも。でもこれうまいと思うよ、うん、10回に1回ぐらい当たり出ると思うね、ペヤング。1000キロキャロリーを超えてますね。まあ女の子の場合は素敵な彼氏なり旦那様とワケワケして食べたらいいんじゃないですか。おすすめですこれ、うまい。
はこれを書きようかなと思っとったんですよ、唐辛子言うほど辛ないやろと。でもね、めちゃめちゃ全然激辛じゃないけど、ちょうどいい辛さしてます。いかない、おい唐辛子はいらなかった。ペヤングシーフード唐辛子マヨ、こいつはうめえぜ。まだまだ食べてない、あの血気盛んな育ち盛りの方々、1000キロカロリーなんで秒で消費するぜっていうようなね、ブト派の方々、食べてみてはいかがでしょうか。美味しかったでございます。というわけでパテモス教科、本日はペヤングシーフード唐辛子マヨ超盛りをいただきました。ごちそうさまでした。おすすめでございます。ピント大丈夫なんこれ、見えてないから俺の目でちゃんとね。